ジェシカ様、これに耐えられるか。であ癒しの力よ。かの者の注意となれ。やるな。旋風よ、吹き荒れろ。かの者を守る盾となれ。かの者に風のごとき軽さを。
力よ。かの者たちを癒したまえ。こんなことだ。さあ、リア、どうしてリアナ。初めて会っ、今もそれは、やっぱりこれ以上は、なんだ、この、どうしたの？いや、よし。やったー！オイラが一番だ！闇の力の触媒、ダークロッド。エルヴィン、もっとオイラを頼ってよ。